雑え雑なんだ、阿蘇さんって言えよ。阿蘇さんえ、お前がそういうこと言うの。阿蘇さんハーフだよね。なんだよ、そんなハーフですよね。ハーフですよね。ですね。ですか。ですね。何のハーフですか。え、日本とフィリピンのハーフ。いいね。全然興味ない多分。フィリピンに住んでたことある？ない。え、フィリピン語話せる？話せますか？いや、お前が変なこと言うからさ。人のせいにすんなよ。多席は良くないよ。え、ちょっとも話せないの？ちょっとも話せないです。勉強しないと勉強。たくさん邪魔だよ。厳しい。いや、YouTube に引っかかっちゃうから。うえい。え、ザキさん競技フットサルもうやんないんですか。対戦しましょうよ、いつか。やんないんですか。リベリーのどっか入ってか早いんじゃない。いや、ドゥーガ入れて、ドゥーガ。あ、ドゥーガにそういそう。え、ザキさんリベリーのどっかと入って対戦しましょうよ、ちょっと。レボとか今から入ってください、レボ。今からレボ入ってください。ノリノリなチームがいいよ、ザキさんには。やっぱドゥーガでしょ。ゾッと行こう、ゾッと。めっちゃ面白いね。青。水色か。ちょっとつまんない。じゃあレボだ、レボ。闘魂入ろ、闘魂。レジェンダ、レジェンダが闘魂。いや、これから勝つのは朝シフトか。お店8時がいいんだけどな。え、そう、まず朝あんな7時とか空いてなくない？どこも体育館。体育館は空いてない。最速8時最速8時だね、多分ここの。もう時間、朝シフトか。お、うまい。おい、これでも怖いんだよな、ちょっと。図書前とかいつも空いてそうだけど。そんな遠くないでしょ。うわ、あの人よく小さに行くの。いる、あの人。もう着てる、着てる感オーラがすごいもんね。常連感がする。うん、そうそう、着てる感オーラ。このえ、てか、この人さ、俺さ、暇だからさ、小さりの動画見たんだよ。え、あの人結構上手くない？6番の人。わかんない。え、お前やってなかった？やってたかも。よくないよ、あんまり人のこと。どう覚えてる。俺このちっちゃい子覚えてるね。ちょっと山田孝之に似てるもん。この子うまいんだよ。いや、この子普通にうまい。多分高校生か中3。え、中3か。やっぱ中学生か。中学生こんな時間でやるとダメ。え、ほんと？マジ？確かにダメだよね。いや、それはいいや。いや、いいでしょ、別に。え、うまっ。え、高1かな。え、中3なの？え、堀さん、中3ですよね。え、絶対うまいじゃん、中3でこれだったら。今だけの中学生はみんなうまいんじゃない？あ、それはある。絶対昔よりレベル上がってると思う、いろいろと。上がってるでしょ。まあ、やっぱ、よくあるやつ。おう。え、マジ？だって、あどけないじゃん。顔が。え、中3ででもあんな足太い。めっちゃトレーニングしてんじゃない？いや、多分筋肉ではないと思う。本当？うん、でも中学生ってさ、そういう体型じゃん。ああいう体型、幼児体型みたいな。そうそうそう。え、もうえ？いや、俺幼児体型ではないから腹出てるけど。うお。うわー、ゴラッソ。マジか。あれ、中学生か。どこでやったの？クラブチームでやったのかな？そんな金曜日に来れないんでしょ、わかんないけど。部活とかじゃない？え、中大連？うん。宝の持ち腐れだわ。
全国出るチームかもしんないじゃん。知らないけど。知らんわ。すごいね。びっくり。うわい。うわい。いいケツしてるし、確かにいいケツしてる。なんか下半身めっちゃ鍛えてる感すごいんだよ。